うおお、本当に沈没船だ。すげえ、想像以上に沈没船だなこりゃ。これは船内に何かあるのかねー。あ、これは水中ゾンビのドラウンドとかいうモブじゃない？敵も少しだがいるのか。ちょっと攻略するのに厄介な予感。水中での戦闘は全くやらないから難しいぜ。難しいよねー、動きが鈍くなるし。お、なんかここにドアがある。大丈夫霊夢、息が持つ。溺れる前にチェストの中身を全てかっさらってやる。え、なんか宝の地図っていうアイテムがあるんだけど、宝の地図？一体なんだそれは。やばい。息がギリギリだ。間に合え地上まで。怖い怖い。ヒヤッとさせないでよ。っていうかあたりが暗くなってきたから一回ここで寝ませんか。思いっきり海のど真ん中だが、臨時で陸地を作るんで大丈夫っす。この広さだとめちゃくちゃベッドとベッドの間が狭そう。霊夢に至っては未だに匂いが取れていないからな。一緒に寝るのが抵抗あるぜ。だからこれは臭いから匂っているわけじゃない。さて、一晩海のど真ん中で明かしたわけですけど、その宝の地図とかいうやつは何が書かれているんだ。赤いバッテンが描かれているんだよね。多分ここにお宝があるってことなんじゃないかな。それってどっち方向にあるんだ。私たちが来た方向だね。ということは戻らないといけないってこと。そういうことだね。ちょっと探しに行ってみる。まあせっかく宝の地図を見つけたんだから探してみたいよな。ちなみに沈没船の中身はもう何もないの？さっきのチェスト1個だけだったと思うよ。あとは紙が入っているくらいだし。呼吸が思ったよりも足なくて全部探索しきれないんだよなこれ。水中呼吸のポーションとか欲しいよね。それがあれば探索も楽になるしねー。でも前回ネガー言った時あれだよな。私たちは新要素に夢中でブレイズロッドのことを完全に忘れていたよな。もう一回ネガーに行く必要があるねー。海底神殿とか行くってことになるとなおさらね。あ、この島かな。それっぽい島を見つけたか。おそらくこの左側にある島に宝があるのかな。砂を掘れば何か出てくるのかな。なるほど。こんなことになるんだったらシャベルをたくさん持ってくるべきだったな。やっぱり埋まっているってことなのかな。お宝っていうのは埋まっているイメージが強い。これ地図の縮尺的に結構な範囲掘らないと大変そうだけど、正確な位置がわからないってことか。まあとりあえず掘らないと始まらないんじゃない。ちょっと掘っていきますか。あれ、こっちにも何かあるよ。え、妖夢はどこにいるんだ。海の方だね。何回石レンガで作られた建造物が一つあるよ。うん、あ、そっちか。ひょっとして宝ってこれのことじゃないの。あ、そういうこと。この中に何かあるのか、ちょっと行ってみようぜ。やばい、さっきの水中ゾンビがまたいるよ。いや、中にこれチェストがあるんだけど、呼吸が持たなくてこれ中の探索ができないわ。これが地面にポーションないと取りに行けないやつ。そんなことある。さっきの沈没船より深いんだよねこれ。気合で行くしかない、と。お、ヨウム行けそうだね。まだ割と呼吸ゲージが残っている段階でチェストのところまで来れた。だけど中身が小麦とか石炭とか石の斧とかだ。なんだその B 級グルメ集めました的な中身。え、結構しょぼくないかそれ。あ、そろそろ息が持たない。大丈夫、その深さから地上まで結構距離あるよ。やばい、間違えて木のドアを置いちゃった。は、何やってんだよお前。ああ、閉じ込められた、溺れる。え、何やってんのヨウム。ヨウムの荷物が浮かんできたぜ。あ、拠点に戻ってきてしまった。ただいま。いやただいまじゃないわよ、さっさと戻ってきなさいよ。く、結構移動したから大変だ。じゃあとりあえず私たち二人で荷物を回収しよう。ってなんでマリサもやられてるのよ。呼吸ゲージ見てなかった、デヘペロ。じゃあ霊夢二人分の荷物回収お願いします。宝探しどころじゃないじゃんこれ。すげえ大量の荷物が海に散らばったんだけど。私と妖夢の荷物を消える前に回収しておいてくれ。簡単に言わね。私たちもなるべく早く行けるようにするから頑張ってよ。とりあえず船は作った。お前食料は持っているか。人参たくさん持ってる。じゃあ大丈夫そうだな。まさか宝探しで二人とも拠点行きになるとは思わなかったよ。この実況シリーズでマリサがやられるのは初めてじゃない？そうだな。こんなしょぼいやられ方してめちゃくちゃ悔しいぜ。っていうか結局バッテンが示す宝ってあれだったの。宝にしてはだいぶしょぼかったけど。そうだよな、小麦や石炭が宝とは言いにくいもんな。もう一回見に行ってみようかな。お前もここで窒息死しないでくれよ。余裕余裕。よしここで。うん、
これ下にもチェスト埋まってない。え、そうなの？いや、でも大したもの入ってなかったわ。なんだよ、隠しチェスト見つけてちょっとテンション上がったのに。結局それがバッテンの示す宝なのかわからず。もうこの宝の地図偽物なんじゃない？偽物とかってあるの？なんかそういうのもありそうだよな。私たち何も攻略サイト見てないからね。初見リアクションを楽しむことができる動画になっております。謎のアピールきた。でも実際地図を見るとやっぱりこの島を示している気もするんですよね。マリサとヨウムがまだ時間かかるんだったらこの辺掘ってみようかしら。まださっきのところまでたどり着くのに時間がかかりそうだよ。今どこら辺にいるの？ここは多分ダークオークの森のところだな。こうやって改めて向かうとすでに結構探索してたんだね。もう砂を掘り終わって砂岩が出てきたんだけど。やっぱり埋まっているわけじゃないのか。念のためにさらにその下を掘ってみているけど、砂岩すらなくなって石が出てきました。そんなに深くに宝物が埋まっているの？って思うじゃん。これは偽物の宝の地図の可能性が高くなってきたな。もう宝なんてなかったんや。さて、やっとここまで来たな。この大海原まで来ちゃえばあと少しかな。多分そんな距離はなかったわず。もう少しで霊夢のいる島が見えてくると思うぜ。あ、やっと戻ってきてくれたのね、あんたたち。もう、距離がめちゃくちゃあって大変だったよ。え、こんだけ掘ってもないのか、だから。そうなんだよ、これって偽物説実証したんじゃない。私たちの荷物はここのラージチェストに入っているの。そうだね、一応全部回収したつもりだから確認してみて。どうするか。もう宝の地図を無視して先に進んじゃうか。それでもいいんじゃない。ここだけに執着していても探索も進まないし。そうだな。じゃああの沈没船の先に進んでみるか。霊夢は諦めてないみたいだけど。せめてあんたたちが準備ができるまで。うん、あるじゃんここに。え、やっぱり宝の地図は正しかったの。しかもダイヤモンドが入っている。でもこれってなんだろう。海の中心っていうアイテムがあるよ。海の中心ってなんだろうな。なんか面白いアイテムっすね。海の中心ってかっこいいし。これは最も海の中心にふさわしい人物が取るべきじゃないか。ってなるとヨウムになるよね。なんで？じゃあヨウムが海の中心になったことだし、早速探索を再開するとしましょうか。私が海の中心になったことは疑問だけど。あれ？ひょっとして前方に見えるのは、砂漠じゃないか。砂漠、これはピラミッドがあるかもしれないね。サボテンとかも手に入るチャンスがあるね。砂も取りたい放題だし、ガラスとか大量に使うようになったら砂漠って便利だしな。でもここでネザーゲート作るのはまた違う気がするんだよな。まだ帰宅するには成果が足りないってこと。そういうことだね。どう？周囲には何か建造物とかありそう？うん、パッと見は果てしない砂漠が広がっているが。この豚ちゃんとはここでお別れだね。ついに長く航海を共にしてきた豚ちゃんとお別れか。記念に焼き豚にしておく。めちゃくちゃサイコパスで草。サボテンって何に使えるんだっけか。確か染料とかに使えるんじゃなかったっけ。サボテンを焼いて染料になるんじゃなかった。今後羊毛を使用した建築を作るならこれも必要だな。あ、村があそこにあるぞ。村か、なんかそれじゃない感すごいな。でも本棚とか手に入るチャンスじゃない。あ、それは確かに言えてる。砂漠時代はまだ続いているのかこれは。奥に見えるのはサバンナだね。何気にアカシアの木材も持ってなかったからそれは結構ありがたい。村があるところはまた別のバイオームなのかな。なんかよくわからない地形になっているよな。え、何これ。襲撃というゲージが上に出てきたな。もしかして私たちが襲撃しようとしてるのバレた。あ、これって私たちのことなの。いや絶対違うだろ。なんだ、何が起こるんだ。うわ、なんだこの音。あ、お前ら見てくれあそこ。え、どこどこ。なんだあいつら。ご視聴ありがとうございました。概要欄には生声実況チャンネル、実写チャンネル、Twitter、ミルダムの URL があります。生声実況チャンネルではゆっくりの撮影裏側。実写チャンネルでは普段使っている PC 開封動画やウプ主の日常。Twitter では動画の最新情報。ミルダムではマイクラ配信やゆっくり実況のネタ制作も今後行う予定です。よかったら皆さんそれぞれチェックしてみてください。それじゃあ次回の動画でまた会おうぜ。